普段私たちがその完全自動化されたシステムって聞くと、どんなものを想像するでしょうか？そうですね。なんか氷のように冷たくて無機質で、一切の無駄を削り落とした巨大な機械みたいな。ええ、エラーを一つも許さない完璧に統制されたデジタル空間、そんなイメージを持つ方が多いと思うんですよ。はい。工場の製造ラインみたいに人間の介入する隙間がない冷徹なほどの効率性ですよね。ですよね。でも、もしそのピカピカの機械の扉を開けてみたら、中に誰かが手繰りで作ったとても温かみのある木のハンドルが隠されていたとしたらどうでしょう？それはすごく興味深いコントラストですね。はい。今回の徹底解剖では、そんな不思議な手触りを持ったプロジェクトに迫ります。今日私たちが読み解いていくのは、ある開発者が作り上げたノートブック LM 素材活用型の自動解説動画生成システム、その裏側です。これは非常に面白い事例なんですよ。簡単に言えば、ノートブック LM という AI が生成した音声とかスライド画像、あとはインフォグラフィックといった素材を放り込むだけで、はいはい。YouTube 用の多言語字幕付き動画を完全自動で組み上げてくれるっていうプログラムですね。今回私たちが手に入れた情報源は、プロジェクトの定義書、システム設計書、それからバッシュや Python で書かれた実際のコードスニペットです。V15.2 といった具体的な設定ファイル群もありましたね。そうなんです。さらに、開発者自身の個人的なメモとか哲学が書かれたドキュメントまで揃っていまして、単なる使用書じゃなくて、それを作った人間の脳内まで覗き見ることができるわけです。技術的な側面と設計者の思想がセットになっている点は分析する上で非常に価値がありますよ。ええ。なので今回のミッションは、単なる便利なプログラムの作り方を解説することではありません。はい。最先端の AI というデジタルな技術と、開発者の泥臭いアナログな思い狩りがどうやって融合して一つのシステムを動かしているのか、それを解き明かしていきます。なるほど。日々忙しくて効率的に知識を吸収したいと願っているあなたにとって、このシステムに込められた設計思想は間違いなく新しい視点、アハ体験を与えてくれるはずです。きっと参考になると思います。では早速ですが、まずはこのシステムが実際にどう動くのか、全体像から見ていきましょう。そうですね。システムの入り口、つまりユーザー体験の部分からいきましょうか。はい。ユーザーがやることは驚くほどシンプルなんですよ。Linux のデスクトップ画面にある YouTube 動画生成っていうアイコンをダブルクリックするだけなんです。本当にそれだけなんですよね。すると、音声ファイルを選んでくださいとか、スライドのフォルダを選んでくださいといったポップアップ画面が次々と出てきて、それに答えるだけで動画が完成してしまうと。デスクトップのアイコンから直感的に操作できる。いかにも手軽ですよね。でもその裏側で動いている技術スタックは決して単純なものじゃないんですよ。と言いますと、まず、軽量で安定した Linux。具体的には XUBUNTU を土台としています。その上で、バッシュスクリプトというプログラムがシステム全体の司令塔として機能しているんです。司令塔ですか？はい。このバッシュが Zenity というツールを使って、先ほど言われたようなポップアップの画面をユーザーに提示しているわけです。つまり、ユーザーが見ている簡単な画面の裏ではバッシュがせっせと指示を出していると。素材が揃った後はどうなるんでしょうか？そこからが実務担当である Python の出番です。Python の環境内で動画合成を行う MoviePy とか、音声認識 AI の OpenAI Whisper。はいはい、ウィスパーですね。さらにはテキストや画像を処理するイメージマジックなどが一斉に動き出します。あと一つ特筆すべきなのは、ユーザーが PowerPoint のファイル、PTX を用意した場合の処理ですね。プレゼン用のファイルですね。システムは裏側でリブレオフィスをヘッドレスモードで起動して自動的に PDF へ変換して画像化する処理まで行うんです。ちょっと待ってください。リブレオフィスってワードやパワーポイントみたいな画面が開くソフトウェアですよね。はい、おっしゃる通りです。それを毎回自動で起動してたら、画面がウィンドウだらけになってパソコンの動作が極端に重くなりませんか？そう思いますよね。そこで使われるのが先ほど言ったヘッドレスモードという技術なんです。ヘッドレス？頭がないってことですか？ソフトウェアにおける頭とは画面上のウィンドウとかボタンといった人間が見て操作する視覚的なインターフェースのことを指します。なるほど。ヘッドレスモードはその頭を切り離して画面には一切何も表示させずに裏側の計算処理だけを実行させる方法なんですよ。なるほど。画面を描画する手間を省いているから、ユーザーの目には見えないし、
コンピューターの処理能力も大幅に節約できるんですね。その通りです。PTX を PDF に変換して画像として抽出するっていう重い作業をピクセル一つ描画することなくバックグラウンドで完結させているんです。なんかそれってオーケストラの指揮者と演奏家の関係みたいですね。ほう。指揮者と演奏家ですか？はい。バッシュとゼニティが指揮者としてユーザーの要望をヒアリングしてタクトを振る。すると裏側にいるウィスパーとかリブレオフィスといった凄腕の演奏家たちが観客からは見えないピットの中で一斉に楽器を鳴らし始めるような。それは見事な例えですね。そしてまさにその指揮者と演奏家を完全に分離させている点こそがこのアーキテクチャの素晴らしいところなんですよ。分離させているのがいいんですか？ええ。複雑な AI ライブラリ群とユーザーが直感的に操作できるシンプルな UI を切り離すことで制作者が日常的にシステムを使う際の心理的ハードルを極限まで下げているんです。確かに黒い画面に複雑なコマンドを打ち込む代わりにポップアップでポチポチ選ぶだけで済むなら毎日でも使えそうです。そうですよね。加えてユーザーの心理的負担を減らす工夫はプログレスバーの設計にも見られるんですよ。プログレスバーってあの処理が進んでいくバーのことですよね。はい。動画のエンコードとか Whisper の AI 推論って非常に時間のかかる処理なんですね。その最中、ゼニティはプログレスバーをパルス表示に切り替えるよう設計されているんです。パルス表示っていうと、0から100%まで進むんじゃなくて、バーが右に行ったり左に行ったりを繰り返すアニメーションのことですか？まさにそれです。パーセンテージが進むタイプのバーだと、重い処理の途中で、例えば 99% のまま数分間止まってしまうことがよくあるじゃないですか。ありますあります。あれめっちゃ焦りますよね。ええ。そうするとユーザーはフリーズしたんじゃないかって不安になって強制終了してしまうリスクがあるんです。あー、なるほど。だからパルス表示にすることで、今は時間がかかっているけれど、システムは正常に考え続けていますよっていう視覚的なメッセージを送って、ユーザーのパニックを防いでいるんです。いやー、人間の心理まで計算し尽くされてますね。さて、こうした強固な外枠の設計が見えてきたところで、この設計書の中で私が最もクレバーだと感じた技術的決断について掘り下げたいと思います。はい。どの部分でしょうか？それはですね、動画そのものの時間管理に関するアプローチなんです。映像と音声、そして字幕をどう同期させるかというロジックですね。ここはこのシステムの核とも言える部分です。ですよね。普通、一本の動画を作るときって、一本のタイムラインの上に全ての素材を並べて時間を合わせるじゃないですか。一般的な動画編集ソフトはそうなっていますね。でもこのシステム、スライドの映像と画面に出る字幕とで全く違うルールの時計を動かしているんですよね。そうなんです。まずスライド映像の制御ですが、これは驚くほど機械的に設定されています。機械的ですか？はい。音声の解説内容に関わらず、スライドは最初の1枚目から順番に1枚につき60秒固定でパッパッと切り替わっていくんです。音声の内容を一切無視して単純に60秒ごとに切り替えるんですか？完全に固定です。そして全てのスライドを表示し終わった後は、結論を示すインフォグラフィックの画像に切り替わります。はい。そこからは音声の装着からスライドに費やした時間を引いた残りの時間、つまり動画の最後までその画像がずっと表示され続ける仕組みです。なるほど。一方で字幕の方はどうなっているんでしょうか？字幕の処理には逆に AI の計算資源をフルに投入しています。オープン AI の Whisper を使って2つのタスクを同時に走らせるんです。2つのタスクですか？1つは日本語音声をそのまま文字に起こすトランスクライブタスク。もう1つは日本語音声を英語に翻訳するトランスレートタスクです。同時に2つの言語を処理しているんですね。でもそのテキストをどうやって動画の正確なタイミングに合わせて表示させているんですか？ Whisper は単にテキストを出力するだけじゃないんです。
解析した音声の波形データから、この単語は何分何秒何ミリ秒から始まり、何ミリ秒で終わるという極めて精緻なタイムスタンプを抽出します。ミリ秒単位ですか。すごい精度ですね。そして Python スクリプトはそのミリ秒単位のリストを受け取って MoviePy というライブラリーに渡すんです。ミリ秒単位のリストを渡された MoviePy はどう動くんでしょうか。MoviePy はそのデータに基づいて透過背景のテキスト画像、いわゆるテキストクリップを生成して映像のレイヤーに焼き付けるよう FFmpeg に指示を出します。ふむふむ。これによって発話のタイミングと1ミリ秒の狂いもなく一致する完璧に同期した字幕が完成するんですよ。なるほど。でも AI の力でそこまで完璧な同期ができるなら一つ疑問が湧きませんか？普通に考えたらスライドの切り替えも音声の解説内容に AI で完璧に合わせたいって思いません？今 AI が A の話をしているから A のスライドを見せるといった具合にですか？そうですそうです。なぜあえて映像の方は60秒固定なんていうアナログで硬直的なルールにしたんでしょうか？非常に鋭い視点です。それこそがデカップリング、つまり切り離しと呼ばれるアーキテクチャ上の大英断なんですよ。大英断ですか？もしスライドの切り替えまで音声解析に完全に同期させようとしたらどうなるか、そのメカニズムをちょっと想像してみてください。AI に音声の文脈を理解させて最適なスライドをリアルタイムで推論させるわけですから、確かに処理は重くなりそうですが技術的には可能ですよね。可能は可能です。しかしパイプラインの安定性が致命的に低下してしまうんです。安定性が低下する？AI が文脈を誤認識してスライドを間違えたり、切り替えのタイミングがずれたりした場合、結局どうなりますか？ユーザーが手作業でタイムスタンプを修正しなきゃいけなくなるってことですか？その通りです。つまり、ワンクリックで完了する完全自動化という前提が、そこで崩壊してしまうんですよ。なるほど。エラーが起きる余地をシステムに作ってしまうと、自動化の意味がなくなると。はい。だから開発者は、映像は60秒固定と割り切ることで、処理を劇的に軽量化し、エラーの確率をゼロに近づけました。はいはい。そして、浮いた計算資源を視聴者が内容を理解する上で、本当に必要不可欠な字幕の完全同期の方に全振りしたわけです。完璧さを追い求めず実用性とスケーラビリティを取ったんですね。この割り切りこそが、個人が大量のコンテンツを安定して生み出すための絶対条件と言えます。完璧な一つのものを作るよりシステムとして破綻しない構造を選んだわけですね。いやー、見事です。ここまでは徹底的に効率化された冷徹なデジタル設計の話でした。そうですね。しかしこの開発者の残したメモを読み解いていくと、この極めて効率的なシステムの随所にあるアナログな思いやりが組み込まれていることに気づくんです。極端な効率化と人間的な配慮の共存ですね。具体的にはどの部分でしょうか？例えば先ほど触れたミリ秒単位で同期する日英2カ国語の字幕です。あれ単に画面に出すだけじゃなくて、画面の上下 10% のセーフエリアにきっちり収まるように配置してあるんですよ。なるほど。見切れないようにですね。はい。しかも視認性の高いフォントと色を指定しています。開発者のメモには、わざわざ重い処理をかけてまでこれらを実装した理由は聴覚障害者を意識したからだと明確に書かれているんです。単なる技術のひけらかしじゃなくて、情報アクセシビリティという誰かのための目的が根底にあるわけですね。さらに象徴的なのが音楽の使われ方なんです。音楽ですか？はい。この動画の本編は AI の合成音声とスライド画像っていう非常にデジタルな構成なんですが、動画の冒頭15秒間と最後の60秒間の無音部分にわざわざ音楽を挿入する設定になっているんです。しかもそれが浜辺の歌とかさくらさくらといった童謡や唱歌のアナログ楽器演奏の MP3 なんですよ。今後は演歌も追加する予定だとメモにありました。AI が最新の知識を語る動画の入り口と出口が同様のアクスティックな響きで包まれているわけですね。これすごく不思議な感覚を引き起こすんです。例えるなら、ピカピカの最先端鋭の宇宙船に乗り込んだら、ロビーで誰かが温かい木のアコースティックギターを弾いて出迎えてくれたというような感覚ですね。まさにそれです。冷たい金属な空間に突然アナログな体温が現れるんですよ。なぜこんな異質な組み合わせをシステムに組み込んだんでしょうか。それはですね、開発者がコンテンツクリエイターとして視聴者の認知負荷を深く理解している証拠だと言えます。認知負荷？AI が生成する解説コンテンツって情報密度が非常に高くて、どうしても視聴者に緊張を強いるんですよ。
人間が喋る時のように言葉に迷ったり言いよどんだりする隙が一切ないですから。確かに。隙のない情報をずっと浴び続けると頭が疲れてしまいますよね。そうなんです。だからこそ、情報の入り口と出口にアナログな音楽を配置するんです。これによって視聴者の緊張を解きほぐし、高密度のデジタル情報を人間の心にすんなりと着地させるクッションの役割を果たしているんですよ。なるほど。高度なテクノロジーを使っているからこそ、最終的なアウトプットにはあえて人間の体温を感じさせるノイズが必要であるという深い洞察ですね。圧倒的な効率化の中に人間が心地よく受け取るための余白を意図的にデザインしているんですね。ただ、そうした細やかな配慮がある一方で、このシステムが生み出すコンテンツの内容そのものに対しては、開発者は全く異なる、ある意味で信じられないスタンスをとっています。面積事項を記述した設定ファイルの話ですね。はい。907disclaimer.txt というファイルです。動画の冒頭と終わりに表示されるメッセージなんですが、そこには、動画と音声は 100% AI で生成されており、編集も 90% 以上を自動化していると書かれています。はい。そして AI 特有の語気、翻訳ミス、音読み訓読みの間違い、さらにはハルシネーション、つまり AI が平気でつく嘘を含まれていることを明言した上で、それらを一切修正していませんと、高らかに宣言しているんです。間違いが含まれていることを隠さないだけでなく、修正すらしないと。普通のクリエイターの感覚からするとかなり抵抗がありますよね。自分の名前で出す作品なら AI のミスは手作業でこっそり直してから世に出したいと思うのが人間じゃないですか。当然そう思うでしょうね。なぜこの開発者はあえて嘘も間違いもそのまま出しますと方針を貫いているんでしょうか。そこには、情報型で変化の激しい現代における新しいクリエイティブの哲学があるんですよ。哲学ですか。開発者のメモにある AI 時代の試行錯誤そのものをコンテンツとしてお楽しみくださいという一文がそれを象徴していますね。試行錯誤をコンテンツとして楽しむ？はい。もし動画内のわずかな誤字やハルシネーションを見つけるたびに人間が介入して手作業で修正していたらどうなるでしょうか。文字を直して、音声を再生成して、また動画を書き出して。その作業には数時間を要するでしょう。これではわざわざバッシュと Python を連携させて構築したワンクリックの自動生成パイプラインが完全にボトルネックになってしまいます。結局、人間の手作業のスピードに引っ張られてしまうわけですね。開発者は完璧なものを一つ仕上げるために時間を溶かす古いパラダイムを捨てたんです。未完成であっても自動化パイプラインで大量の知見を形にして世に送り出し続ける。はい。この不完全さを受容してでもスケーラビリティを取る姿勢こそが、情報型の時代に個人が AI というツールと共同するための最強のマインドセットなんですよ。完璧主義を捨てること自体がこのシステムのコアな設計思想だったというわけですね。いやー、点と点が全てつながりました。本当に見事な一貫性です。今回私たちが読み解いてきたのは、単なる Linux の Python スクリプトの話ではありませんでした。何を自動化し、何をあえて固定化し、そしてどこに人間らしさを残すかという見事なバランス感覚を持った設計思想の物語でしたね。そうですね。スライドの60秒固定という割り切りで圧倒的な生産性を確保しつつ、聴覚障害者のための字幕同期には AI のパワーを惜しみなく使う。そしてデジタルな AI の言葉をアナログな音楽で包み込む。テクノロジーの冷たさと人間の温かさの素晴らしい融合です。完璧さを手放すことで圧倒的なスピードを得ながらも、誰かのための思いやりには徹底してこだわる。この姿勢は今これを聞いているあなたがご自身の仕事や学びを効率化する際にもきっと大きなヒントになるはずです。まさにそう思います。最後に少し考えてみてほしいことがあります。もし将来 AI がさらに進化して完璧な原稿も書き、完璧な映像をハルシネーションも一切なく全自動で作れるようになったとしたら、私たち人間のクリエイターに残された仕事は何でしょうか。深い問いですね。おそらくそれはコードを書いたり動画を編集したりする作業ではありません。今回見てきたシステムのように、どんな思いやりをシステムに組み込むかというルールの設計や倫理観、そしてどこに人間の体温を残すかという人間らしさのキュレーションそのものになるのかもしれません。ピカピカの最新鋭のエンジンに手振りの木のハンドルをどうやって取り付けるかということですね。まさにそれです。
あなたは自分の仕事にどんなアナログな思いやりを組み込みますか？ぜひ考えてみていただきたいですね。はい。今回の徹底解剖があなたにとって何かのヒントになったなら幸いです。それではまた次回お会いしましょう。